こうよく見なきゃいけないということね。でこういったところと一緒に補助的に働くっていうのは大体こういうところなんだね。この後ろの筋肉で肩甲骨っていうのはこういうふうに三角形になってるけど、うまくその周りを全体の筋肉をほぐして肩甲骨をこうやって動かしてあげることで、縮こまった方はギューッと今縮こまって、それが開く時に血液がガーッと入る、で大体こうやって後ろにこうやると肩甲骨がこういうふうに縮こまって真ん中にある筋肉がグーッと縮むわけでしょ。それが今度はこういうふうに上にこう上げることで肩甲骨がギューッとこう開いてくる。今ストレッチしてる中の筋肉だけど、こっちにある筋肉は縮こめてる。だからこの肩甲骨をいかにうまくこうやって動かしてあげるかということを考えると、こういった肩の緩み方、背中の緩み方どうしようかっていうのが分かってくるわけ。